皆さんこんにちは。日本語講師のゆりです。この5分ジャパニーズリスニングプラクティスでは、日本語の意味や文化だけでなく、なぜ日本人はそう考えるのかという背景にある考え方まで一緒にお話をしております。そんなポッドキャストでございます。今日は、日本人の働き方、有給休暇ですね。これについてのお話をしたいなと思っております。この仕事の辞め方という本ですね、ずっとこれを元にいろんなお話をしてきたんですが、今日最後になりますね。この本の著者の方、鈴木治さんですね。この方が32年間のキャリア、仕事を辞める中で気づいたのは、自分がいなくても世界はちゃんと回るということだったんですね。人によっては全く響かない言葉なのかなと私は思ってるんですが、なぜこの言葉が、この本の中で最も重要なのかっていうと、日本ではやっぱり自分が休んだら周りに迷惑をかけてしまうっていうのを、そう考える人が非常に多いからなんですよね。で、ここまで強い責任感っていうのは、私は過剰な責任感であると言っていいと思っているんですが、そこまでの責任感を持つと休めないし、人に頼めないし、断れないしという状態になりますよね。で、そうして自分を追い詰めていってしまうんですよね。今日のキーワードは過剰なですね。これは必要以上に多い、行き過ぎたという意味ですね。例えば、日本では有給休暇を取るとき、申し訳ありませんという人が多いんですよ。皆さんの国ではどうですかね。申し訳ないと言いますかね。これは迷惑をかけてはいけないという私は過剰だと思うんですが、責任感から来ているんですよね。で、なんで迷惑なのかというと、同僚の業務量が増えたりとか、あるいは今やってる仕事が止まってしまったり、自分のせいでですね、したりすることがあるからですね。この理由が全てではないですが、こういう不安から休むっていうことをためらってしまう人は一定数いますね。で、この著者の気づきですね。自分がいなくても世界が回るっていうのは、個人主義の国では当たり前のことかもしれないです。ですが、日本では、あえて、この中で何度も書かれてたんですが、あえて何度も言葉にしないと伝わらないほど、やっぱり責任感であったり、配慮が強い社会があるんですよね。私はこの会社に対する過剰な責任感っていうのが、日本の職場での息苦しさの大きな原因の一つだと思ってます。いろんな原因があるんですが、今までいろんな原因を見てきましたが、責任感も一つ原因だと思ってます。なんかね、この本でも書かれてたんですが、少し視点を変えて、自分は唯一の存在ではあるけども、会社にとってはそうではない、社会全体にとってはそうではないっていうのを、日本人の人がみんなちょっとずつね、受け入れるだけで、肩の力を抜いて、もっとね、楽しく生きられるようになるんじゃないかなっていうふうに思ったりしましたね、この本を読んで。ただ、最近は少しずつ、変化も見えてきています。日本でも有給が取りにくいっていうことに対しては、特に若い世代を中心に、自分の権利なので普通に使っていいですよねって前向きな意識は高くなってきているんですよ。実際私もこれまでいくつかの会社で働いてきましたが、私が働いた限りではどこも有給は取りやすかったです。取りにくいっていう感じは一社もなかったですね。本当に会社によるんですよね。有給が取りにくいって言ってる人は、その会社にずっといる人が多いんじゃないかなって思いますね。実際はちゃんと休みを大切にできる会社っていうのも日本にもたくさんありますのでご安心ください。もしね、日本で働くのであれば、
休み方を工夫するっていうのを日本人はよくしますが、それと同じぐらい自分に合った休み方ができるような会社を選ぶのも、大事な選択の仕方かなって私は思いますね。選ぶ自由がちゃんとありますからね。はい。今日はですね、以上となります。明日からはまた違う本の中からいろんな面白いトピックを扱っていきたいなと思っています。ぜひ皆さんの国では、仕事を辞めるってことに対してどんな考え方があるのかコメント欄で教えてください。ではまた次のエピソードでお会いしましょう。バイバイ。